夜の学校に一人残っていた教師。静まり返る廊下に突然、キーンコーンカーンコーンとチャイムが鳴り響いた。時計を見ると午前2時。職員室には誰もいないはず。気味が悪くなり帰ろうとしたその時、黒板に勝手に文字が浮かび上がった。先生、次は私たちの授業だよ。